はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。イースクロリクルズ、前回の続きからやっていきたいと思います。溶岩の村の橋を、下ろしてくれたところになりますので、ここからラミアの村へと、向かっていきたいと思います。先の方へ進んでいきましょう。てか、わかんねえ。先へ進めないんだけど。あ、ここか。わかりづらい。まだもうちょっと溶岩地帯が続くのかな。すぐにラミアの村っていうわけにはいかなそう。っていうか、こいつまだ新しい敵だね。それなりか。経験値どれくらい持ってた？あそこにいる。てか宝箱がある。待って、倒そうこいつを。そんなに経験値くんないね。なんだこいつ。大丈夫だ。減ってないよね自分。あれ待って、宝箱、あの宝箱を回収したい。どうやっていくんだ。別のところから回ってくんのか。この下を陣取りつつ、あ、いってー、30くらい減ったか。こっち側から行けるかな。2000ゴールド。金ってまだいるの。ランスの村のさ、装備はもう全部整えたよね。だから買えるものとすれば、あとはまあ一定、やべ、ちょっと回復します。よし、 OK。 あと買い物があるとすれば、じゃあラミアの村に行った時に武器防具が売ってるかだね。こいつ何なんだ本当に。セルフバーニングみたいなのしてるけど、特に自分にダメージが返ってくるわけではない。こいつまたいるわ。ちょっと倒そう。また続くね、溶岩地帯は。さっきみたいにな、宝箱は取り逃したくないんで、一応隅々まで行ってから先へ進みたい。もう1レベルくらいちょっと上げたいな。どんくらい待っても倒してればいずれ上がりそうだね。てかこれボスっぽくない？ここボスだね。ちょっとセーブして装備を整えましょう。じゃあ薬草を装備したんで、ちょっとこれでいきましょう。最初はね、ちょっとどうやって倒すかっていうのを見極めながらやりたいんで、まあ、多分、うわが気持ち悪い。正面から行ったらダメだったよね。ちょっと待って、当たってるこれ。当たってなくね。あ、この隙、口を開けてるときこれじゃないよね。後ろからもなんか真ん中とかも、いてちょっと待って、すっげえ減ってんだけど、ダメージソースが分かんねえな。多分この時は当たんないんだろうなきっと。口開けた時だね。でも口開けた時もさ、当たってるこれ今の。わかんねえ。これ結構鬱陶しいからな。あ、これこれこれ、どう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 、あ、わかんねえ。減ってなくね。一応ね、ちょっと調べてみたら、やっぱりあの触覚、口開けた時、あれ触覚なんだ、なんか触覚が出てる時にダメージを与えるみたいな感じなんで、まずはやっぱりその攻撃を誘発する。あ、今当たったっぽい、ちょっと当たったっぽいね。これ当たってるな。この繰り返しだな。でこれは逃げて、あとこれを閉じるときね、閉じるときと、このときチャンス。ここに核みたいなのがあるじゃん。どんだけかかんのこれ。口の中心に核みたいなのがあったね。あそこを狙うのか。いや無理、これこれ無理これ無理。いやー、あの狭いところに行ったらマジで無理だ。イースツのボス基本的にめんどくせえな。まずは
やつが変なのを吐き出すのを待って、当たってる、あんまり下に来すぎ、やっちまってしまってしまってやっちゃった、うおうおお、もうちょっと上で戦おう、下に行くから、下のあの小道に挟まれるんだって言ってもな、どっちも下になるんだよ、もうちょっと上に引き寄せて、上に引き寄せて下に来ると結局下だった、当たった、今一発当たったね多分、これマジックパーツ来たらどうすんの、もうちょっと上だ、上上上、上に引き寄せて、え、上に引き寄せて引っ込め、あ、来た、よし当たった、全然減ってないけどね、これの繰り返しか、あれなんか変なの入ってたぞ、こいつあれじゃん、炎をまとってるやつじゃん、倒した方がいいのかな、邪魔そうだな、あー邪魔だなあいつ、てかねこれ横からで全然大丈夫、こいつ邪魔マジで、倒しとこう、正面からやんなくてもね、横横で当たる、全然横に回って当たってねえし、こいつ結構活発になってきたな、やばいやばいやばい、薬草も全回復するわけじゃないからね、あと1回いけるかいけないか、回復しとこう、多少無理してもゴリ寄せるかな、ほい、全然無理だな、よーし OK、 レベルアップ1レベルくらい上がる、おお、ちょうど1レベルくらい上がったね、全回復したし、じゃあちょっとセーブしよう、イース1の時ねボス倒した後セーブしなかった、それで戻されてしまったという現象があったからな、死んでしまって、でこっちか、このまま進んで、お、ちょっと溶岩は抜けたっぽいね、薬草欲しいな、薬草はランスの村で買えるからいいんだけど、ここら辺なんかあるよ、壺みたいなの、お、明かりが、ラミアの村着いたね、人たちってどうやって生活してんだろう、お、なんかいる、薬草あげる、あげない、ほう珍しい、あんたよその土地から来たのか、このラミアの村には物知りで皆から慕われているレグジーというじいさんがいる、魔物のせいで何より好きだったサルモン神殿の探索ができなくなってしまった、長いこと塞ぎ込んでいる、よかったらレグジーに会って旅の話でもしてやってくれ、そんなことになんか武器と防具の店ないの、この人はマリア、うう、この前魔物の人間狩りがあって娘のマリアが連れ去られてしまった、このままではマリアは奴らの生贄にされてしまう、お、あ、また神殿から鐘の音が聞こえてきた、あの鐘の音は生贄を捧げる合図なの、今誰かが生贄として殺された、次はうちの子かもしれない、ああマリアどうしてこんなことに、生贄は何のために必要なんだ、彼もかわいそうに、娘のマリアが魔物に連れて行かれてからずっと家に閉じこもっている、女神は一体いつになったら人間を救ってくださるのか、みんな塞ぎ込んでるな、まあ、しょうがないよね、魔物にこう支配されてちゃ
このラミアの村もかつてはイースの中心であるサルモン神殿の門前として活気に満ちていた。だが今は見ての通りその面影すらない。それでもここの人たちは暮らしているからな。お父さんどこ行っちゃったの？ずっと探しているのにどこにもいない。おお、旅の剣士か。まだ若いのにやけに思い詰めた顔をしている。え、それだけ？あ、宝箱がある。鍵がかかっている。そりゃそうだよね。結構広いぞ。こっちの方、お墓じゃん。ここの墓は魔物の犠牲になった人たちの墓。遺体のないお墓ばかりだけど何もないよりはマシ。この半年で一体何人が魔物の犠牲になったんだろう。1,2,3,4,5,6,7,7人だよ。あ、心正しきキース、ここに眠る。心優しき娘マール、ここに眠る。エイク、ここに眠る。働き者、資料深き、こいつなんか何でもついてんな。正直者、何もつけられない人とかっていんのかな。俺とかだったらゴミ人間ミカミックス、ここに眠るみたいな、そんな風に書かれそう。悲しいな。生前行ってきた行いがこうやって語り継がれて、あ、これ取れそう。マールのお花、開いてるね。もともと空き家、人が住んでいる気配はない。結構立派だけどね。でこっちでしょ。ちょっと待ってね、右の方どこに入ったんだかわかんねえんだけど、おいいこと教えてあげる。レグジーの地下には古井戸がある。その水はとっても透き通ってって飲むと身も心もすっきりする。これなんかある。戸締まりはしっかりとあなたを守る。ん？あなたを守るのはあなた自身です。戸締まりなんかでさ、どうにかなんの？相手はもう魔物だからね。ここ入ってないっけ？入ってなさそうだよね。魔物たちの襲撃がいつあるかと考えると気が休まない。カレンさんの娘のマリアが奴らにさらわれた。マリアはサダの言い名付けだった。知ってるかどうか知らんが、今このラミアの村は大変な騒ぎ。神殿から魔物が湧いてきて、時々生贄を捕まえるためにこの村を襲う。先日もこの村のマリアっていう娘がさらわれた。ここだけじゃない、他の村へも生贄を捕まえに行ってるらしい。お外は怖い、魔物がいる。マジで何のために生贄が必要なんだ。兄ちゃん、見かけない顔でない。俺フェイって言うんだ。兄ちゃんの名前は？自分の名前を名乗った。アドル兄ちゃん、冒険者。でもこの辺りはすごく物騒だから気をつけた方がいい。ちょっとこいつ木こりっていうか、なんか木の頭してんな。3日前私の親友マリアが生贄としてさらわれた。ああ、こいつフラウ坊じゃんフラウって書いてある。マリアを助けたいけど何にもできない。神殿の入り口は常に魔物が見張っている。魔物でもない限り開けてくれそうもない。開けるっていうかぶっ倒せばよくね、強引に。こいつはなんかちょっとだけ武装してる。ここにいれば神殿の中の魔物が外に出た時真っ先にわかる。俺たちに魔物と戦えるほどの戦力はない。情けないことだが本当に見張っていることで精一杯。ほう、こいつ一人じゃん。こっちも家があるね。てか武器屋とかなさそう、普通に。レグ、あ、こいつか。わしはもう老いぼれじゃ。いつあの世からお迎えが来てもおかしくはない。魔物が何をしようがもうどうでもいい。おお、すげえ完全にやる気ナッシングになってんな。地下に行けんね。え、めっちゃ地下じゃん。あ、これ井戸。すげえ綺麗な水だね。あ、回復した。まあ、減ってないけどね。じゃあちょっと上に行きましょう。あ、こいつも戦えそうな人だね。そうか、君がそうなんだな。もう完全にさ、魔物に知れ渡ってるよね。俺の名はゴート。いきなりだが少し俺の話に付き合ってくれないか。
3日前俺は不思議な夢を見た。夢には女の子たちが出てきて、もうすぐここへ赤毛の剣士がやってくる。彼を手助けしてほしいって言うんだ。そして今君がここにやってきた。サルモンの神殿に来るように巻物によって導かれたことを話した。なるほど。しかしこの門を越えても向こうにある魔物が管理する門をくぐらなければサルモン神殿には入れない。あの門は魔物でなければ通れない。なるほど。それに何の策もなく君一人だけで行くなんて危険すぎる。ゴートの表情が少し曇った。俺の親友にサダってやつがいる。止めるのも聞かず行っちまった。え、回想か。ゴート、門を開けてくれ。俺は魔物どもを全部倒してでもマリアを救い出す。サダ、落ち着けと言っても無理だろうが、もう少し待つんだ。今は時じゃない。きっと機会は来る。待っていられるか。こうしている間にもマリアが生贄として殺されるかもしれないんだぞ。分かってる。俺だって同じ気持ちだ。だったらなぜ止める。俺にはマリアが全てだ。機会なんて待っていたら手遅れになってしまう。そうだ。どけゴート。許してくれゴート。俺にはマリアを見殺しにはできない。門はしっかり閉めといてくれ。え、こいつ強いの？一応剣背負ってたけどね。あいつのことだから簡単に魔物にはやられないと思う。サルモン神殿はこの村の何倍もの広さを持ち、中の構造も極めて複雑。俺の最初の仕事は君のために門を開くことのようだが、いくら君が強くとも何の準備もせず神殿に侵入して無事でいられるとは思えない。うん、そうだ。神殿に入る前にハダトさんに助力を頼んでみるといい。ハダトさんは頼りになる人だから神殿に入る前に会っておくべきだと思うで。え、ハダトって誰だっけ。わかんねえや。ここにいた人誰だっけ。話しかける。こいつニールとか全然関係ねえや。弱っちいやつだった。お前には用はない。これレグジーだもんね、右側だって。ハダト誰だ。多分家の中にいる。こいつはハダト。わしに何か言うか。なんだ。ハダトはゴートに勧められて、アドルはゴートに勧められてハダトの協力を求めに来た。なんとお前は魔物に占拠されたあの神殿に行きたいというのか。ふむ、アドルよ。わしにはサダという息子がいるのだが、3日ほど前から姿が見えん。同時に古くからこの家に伝わる剣が消えておった。ゴートに聞くと、息子は魔物どもにさらわれた恋人のマリアを取り戻しに神殿へ向かった。お前がサルモンの神殿に行くならサダのことを探し、できれば連れ帰ってはくれんか。承知した。そうか、ありがとう。わしの力でよければいくらでも貸そう。これ持っていくかい。リラの貝殻。このリラの貝殻を使えば離れていてもわしと話ができる。困ったことがあったらわしに連絡するといい。わしはお前と共に戦うことはできない。お前の知恵になることならできる。え、なんなんそれだけ。この宝箱の中身をよこせや。これをもらうだけであいつは許可してくれるのか。一応ちょっと言ってみよう。貝殻から老人の声が聞こえてくる。アドルか、すまないがサダのことをよろしく頼む。それだけ。何の準備もしないでみたいなこと言ってたけどさ、リラの貝殻は授かったんだな。それがあればハダトさんと会話ができる。なら心強いって、そんなんでいいの。ハダトとかどんだけ信頼厚いんだよ。会話ができるだけだよ。だって俺が強くなったとかそういうことじゃないからね。サルモン神殿。うお、敵がいる。ちょ、待っていきなり逃げ帰っちゃったけどさ、セーブしてから行こう。一応ファイヤーちょっとやっとこう。聞いてる？
聞いてなくね？いや全然てかノーダメじゃん。いや1も減ってねえよこれ。巻く？巻かないよね。いや無理だわ。減って、超減ってんだけど。撤退。魔物になってから行くんだな。ヒットポイント回復させるのめんどくせえから労働してから行こう。これライトでしょ。これなんだこれ。行ってきまーす。怪しすぎだろこいつ。え、なんだゼアーロットのモンバーンってなんだ。モンバーンって何の用だ。手配中の赤毛の剣士をやっつけただと。何、これがその証拠。アドルは自分の装備していた防具をモンバーンに見せた。ムー、確かに手配所にあるやつの装備と同じだな。よし、早く報告してこい。ザバ様の部屋がどこか分かってるな。いや分かんないんだけど、メサとかいう神官が管理していた建物の3階。とにかく神殿に入ったら東へ進め。優しいなこの門番。これで我々も平和に暮らせる。早く報告してきたまえ。でこんなやつが倒せると思ってんの。こんなさ、なんかぬいぐるみみてえなやつが。こっちなんだろう。おい何をしている。え、これ名前ある。ドンヘラ。こいつはビト。話なら後で聞いてやる。あれこの時ってマジックパー減ってんの今。減ってるわ。とにかく東へ行けって言ってたよね。これ解いたらどうなるの。敵襲敵襲みたいな。あ、一応なんかなるわ。あ、全然な、モンバーンなんかと比べると全然弱いわ。もうちょっとレベルが上がりそうだから、まあマジックパワーの節約も兼ねて、よしレベルアップ。敵は倒しながら行きますか。これ当たる？当たるね。倒した？あ、こいつは？これひどくない？ずるくね？当たってる。あ、結構経験値くれんね。結構って言っても大したあれじゃないけど。え、東へ進めって言ってもさ、東も何もなくない？敵がいたね。OK。ここは？ほら！これボスなのか何なんだか分かんないからな。ちょっとセーブします。よし入ってみよう。鍵がかかっている。そりゃそうか。いきなりすぎだろ。一旦ここで外に出れそうだな。また別の区画か。え、なんかこれ東に行ってる。あれ、どこに出てきた。結局こっちに戻ってきたじゃん。これ最初のとこだよね。これ違う。そうだよ、絶対最初だよ。こっち行けないし、これ以上東に行けないんですけど、どうなってんの。下通って行けんのかな。こっち側。あ、行けねえわ。こっからは行けねえな。あ、でここも行けねえわ。だから結局ここに行かなきゃいけないんでしょ。戻ってきた。でここから出たら意味なかった。え、で結局じゃあこっち、こっちって西側じゃん。確かに複雑だな。全然地形が分かんねえ。でここに入ってみよう。あれ、さっきのとこじゃん。やべ、すげえ迷ってんだけど。あれって結局またここに出てきた。何この東へ向かえって言ってさ。でこっち。
え、東って嘘もしかして。東にだって行きようがないんですけど、そもそも。どっから出てきたっけ。これこっから出てきたよね。で、こっちも行ったっけ。いや、行けね。いや、でもやっぱどこから通じてんのかな。こうやってる間にもう1レベル上がりそうだね。上、あれ、こっち来ちゃったよ。これどう考えても西地区じゃん。あ、こっち強そう。いや、無理だ、効かねえわ。でも全然気づかない。あー、いけねえな。これこっちじゃねえな、やっぱり。東地区に行きたいんだよね。まあ、ここ中央としてね。仮にここが中央地区だったとしたら、でもここなんかくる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 回ってるだけだよね。行けるわけではないしね。だってこっちだって無理でしょ。え、あっちとかなくね。ほんとわかんねえんだけど。これもこっち行けるわけじゃないし、地図を見ないとダメか。ちょっと地図を見ながら行きますか。じゃあ迷いすぎてるんで。え、なんかよくわかんねえよくわかんねえけど、こっちの方だ。こうか。で、東地区に到達して、またちょっと手探りで行きますか。敵は倒していこう。そろそろレベルが上がりそう。なんかこっちの方とかっぽくない？なんか広いところに出てきたな。おお、レベルアップ。こいつ何なんだ。見て、ちょっと食らってしまった。特になし。お、こっち行けんじゃん。こいつさ、行けるところと行けないところの境目が分かんないんだけど、なんかまた戻ってきたっぽくね。古代イースの人たちはさ、なんでこんなあれにしたんだろうね。あ、戻ってきてない。なんか2人いるんだけど。いけいけいけ、やべ、これはちょっとまずい。やべ、ちょっと回復させよう。これにして。来るか。あいつは来ない。大丈夫だ。来たー。近寄らせる。あ、ここってもしかして突っ立ってれば回復する。回復速度が速いんだけど、聞いてみる。そういえばアドルか、すまないか、さだ何の役にも立たねえな、このじいさん。しかも話しかけるとさ、回復が中断するんだけど、ひでえな。入ってみよう。待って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 、一回セーブしよう。で、ちょっともう一回入る。これ何なの。買った。何この買ってやつら。ファイヤーが効くとかそんなある。全然効かねえわ。ちょ、こいつに見つかんないように。見つかった。しかもこっち行き止まりじゃねえかよ。じゃあこっちの方ではないと。ここに入ってみよう。あ、なんか、え、全然わかんねえ。何にもない。下、
出れるね。いや、マジ広すぎだ。本当にわからん。自分がどこにいるのか。あ、宝箱ある。2000円。だからさ、金使うの ?2 万4000円あんだけど。噴水があるね。これちょっと目印になりそうだね。噴水広場的な。あれ?これだけ?噴水広場の先は、なんもない。2000円をゲットしただけだな。ここ2000円があったとこでしょ?で、こっから出てきたでしょ?こっちなさそう。もうこういうのなさそうだよ。いける。ちょ待って。いや、いけるけど、なんもねえし。ここ2000円をゲットしただけか。じゃあ、こっち。で、出てきて。あ、これさっきの上か。一応、ここがいけるけど、こっちもいける。あれ?これどこ?さっきのとこもしかして。あ、そうだね。これ一周してきたね。どっち行けばいいんだろう、マジで。そうこうしてるうちに、またなんかレベルが上がりそうなんだけど。これこっち行ける。これ上って言ったっけ?これって確かさ、なんかすげえ強いやつがいたとこ。いや、マジでわかんねえんだけど。迷いまくってる。とにかく東へ行けって言ってたから、とにかく東を目指せばいいのかな。ここさっき突っ立ってるやつがいるとこでしょう。こっち側は行ってないよね。で、こっち。このなんもない地帯何なの?今何かをする部屋なのかな?会議室的な。第一会議室、第二会議室みたいな。よし、レベルアップ。うろついてる間にどんどんレベル上がっていく。ここもいけるね。で、外に出て。一応上と下、上から行こう。で、また下に通じて。俺どこ目指してんの？そうか、報告しろって言ってたもんね。でよく考えればさ、ここってさ、魔物になってればみんな友好関係なんで。あのさ、超強いやつ、あいつに話してみればよかったな、魔物になって。よくよく考えればなんかくれたかもしんない。それで話す。魔物になろう。目の前で。ザバの側近、ジュギコ。なあに?ザバ様に報告。ザバ様は今、北の広間で会議に出席してる。会議室とか本当にあんのか?赤毛の天使の剣で急いでいる。なら仕方ないわね。通行証を発行してあげる。赤毛の剣士はみんな手こずっている。早く解決するに越したことはない。通行証を受け取った。どこ?北の会議室ってどこやねん。ちょっと話を聞いてみよう、みんなに。あまりうろうろするな。赤毛の人間のせいでイライラしている。怒鳴り散らされる。この先は通行証の発行したからお前には関係ない。お前にはってさ、むやみに歩き回るな。これどこに出てきたんだ。おい、どこへ行く。この先は通行証の発行書だぞ。あ、これさっきのところに戻ってきたね。え、この通行証今度どこへ使うんだ。マジックバーが100を切ったら、ちょっとまた人間に戻ろう。それまで会話を楽しんでいきましょう。なんでいちいち通行証なんて必要なんだ。確かに、それは言えてる。
どこ通行証来た、うろうろするな、なんか俺立場ひっきりな、ここ何もなかったよね。まあ、見た目が弱っちいからね。てかなんでこいつこんなところにいるんだって思われないのかな。あ、この先だな、ここか、あいつか、あの門番なんだ、後にしろ、いけねえんですけど、邪魔っす。仕事してんのかお前ニート扱いされてしまった。よし入れ、2代目バンペイン、用が済んだらすぐ持ち場へ戻れよ。持ち場とかないんですけど俺。お、強そう。アドルってやつはいつも返り血でも悲しいぞ。やつに殺されかかってた、そう言っていた。まあ、確かにな。邪魔だ、どけ。お主もアドルと共に我が鎌の餌食になりたいのか。アドルというやつが紛れ込んでいる。見つけたらすぐに報告しろ。ちょ、本当に邪魔なんですけど。殺そうかな。あ、やべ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 。あ、ゴールドナイト強そうだな。倒せっかな。あ、倒せるか倒せるか。こいつは何？え、なんだこれ。また下に降りていこう。アドルで進んでいった方がいいのか何なのかちょっと分かんないからね。鍵がかかってる、いけない。魔物の方がいいのかアドルの方がいいのか。あ、ここまたなんか噴水地点、うわ噴水が完全にもう、まあ、当たり前だけど止まってるね。おお、サンダーみたいなのってきた。あれ一周してきた、もしかして一周してきたね。これ斜めが強い。これここから下に行けんな、下っていうかこっち側。いやだからないって感じだったけど、あれなんか魔物からヒント聞いた方がいいかな。魔物になろう、あの人話してくれるかな。会議ってのは討論の場、討論というのは議論を戦わすこと、長くて当然だ。あ、鍵がかかってるからその鍵をゲットしないといけないんだな。アドルを見つけたらその場でやれ。会議会議って言うけどちゃんと対策考えてるのかね。通路が封鎖されたり面倒事が増えるばかり一向に解決しそうにない。アドルであろうが誰であろうが我が鎌の刃から逃れることはできる。あ、これこっち側向けんね。会議は長いものと決まってる。みんななんか会議にヘキヘキしてんな。長い会議なんてやってもしょうがないからね。これはこっち？どうなってんの？あー、宝箱がある。あれゲットしていこう。こっち、こっち、宝箱。安らぎの指輪。何これ？優しい緑色の宝石が身につける者の心を安らかにし精神の消耗を和らげる。あ、これマジックパワーの消費を抑えるんじゃん、もしかして。それだとだいぶ助かるな。あれ、どこに出てきた。なんかまた一周、お、びっくりした。また一周してきただけなんじゃん。え、で結局これこっち。ここの会議はいつも長引くんだ。あれ、ちょっとわかんねえ。わかんねえからもう一回見よう。こっち行って、こいつほんと邪魔だな。いけないんですけど。倒した方が早そうだ。消えな。ちょっとダメージを受けてしまったけど。こっちのこっちっぽい。はてな？はてな？おお、なんかすげえ。鍵中だ、静かにするように。見つかってる挙動なんだけど。で、ここに入ればいいのか。入れなくね？話し声が聞こえる。しかし、声が小さくて聞き取れない。え、なんかあったっけ？
気配を感じる。え、ちょっと待って、ちょっと待って、何かあったっけ、装備するの。アイテム。よく聞こえ、これか、ささやきの耳飾り。何か話し合ってるようだ。アドリの内容聞き取れない。耳飾りをつけるとかすかな音もはっきり聞き取れるようになった。え、ちょっと待って、ちょっと待って、これって装備してってわけじゃないの。あ、これで勝つ、これ。おお、話の内容が聞こえてきた。バオガーのボーツ、生贄として捕らえてあった人間どもが脱走しました。それだけならまだいい。奴らに神殿の鍵を持ち去られてしまった。あれがアドルとやらの手に渡れば厄介だろう。ザバ、あ、こいつがザバか。まあ奴らは逃げようにも派手な動きは取れない。その赤毛の剣士を捕らえるため、今神殿内は限界態勢。うろちょろすればすぐ見つかってしまう。あ、ザバって何、女性なの。え、ちょっと待って、幹部の識別コード、ティエラ。今これを知らぬ者は落とし格子を上げることはできません。さあ今後の対策を。同じかな、これ。何回言ってんのこいつ。よし、じゃあちょっとここでいいか、一旦解いて。まあじゃあそんなところで、まだサルモン神殿の攻略の途中ですけれども、今回はここで一旦終了して、また次回ですね、続きをやっていきたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。